とか、わーすごいね、この左のなんか四つ六っぽいとかも結構ね、水満タンですね、満タンですね。本当に気をつけた方がよろしいかと思います。うわーすげえ、やばい左がやばいやばいっすわこれで、しかもまたこれ前見えないですね。もうところどころね、ああやって水溜まってて、結構ね日本の人とかまだいいけど、車高の上がってる車とかね、はいわかりますよ、なんとなくこれ一体やばいですよね。これね、この辺ほんと住んでると気が気じゃないだろうな。とりあえず2階とか3階とかね、上の方に避難するとかね、しないとって感じですよね。なんで今作られてたのかよくわかんないけど、ちょっとね、これからね土手の下下がっちゃうんで、ちょっと多摩川の方見れないんですけど、もうちょっと行けば見えるかなっていう感じですね。避難の府中の市の指定が、府中第一小学校、第二小学校、白糸大小学校がなんかそんな情報が入ってますね。小学校基本小中学校かな、基本的にそういう避難場所になってると思うんで、そういうところに行かれた方がいいのかなっていう気もしますね。この動画がね、正直今これから帰ってアップしてってなると、おそらく今3時でしょ、5時ぐらいの予定というか、最速でもそれぐらいになると思うんですよ。いろいろ360度のカメラで編集するのにちょっと時間かかるんで、だから普通のカメラで撮ればよかったなって思うんですけど、手放しでね撮るにはもうドラレコしかないっていう。でもここもすごいわ。これが今矢野口駅のあたりの、釣り友からなんか釣り場の世田谷通りの下のライブ映像もちょっとそれは無理ですな。後で車のこの映像だけちょっとどんな感じかって見てください。先ほど通ってきた道ですね、反対車線を通ってます。ものすごい量ですね。もう下の遊歩道のところまで水が来ちゃってるんで、ここ水が溜まっちゃっててね、もう前の車もゆっくり走ってるから、それについていくしかないですね。なんか止まってる車もいますね。なんだろう、見てんのかな、見てるのか撮影してるのか。電話してなんで止まっちゃったのかな、そんなことないかな。電話してなかったね。なんかそういう河川の緊急の方かもしれないですしね。普通の人は止まらない方が無難ですよね。もう本当に
大丈夫っちゃ大丈夫かもしれないけどね。まあ暖かくなったら帰ってくださいって感じですよね。うわー、なんか別世界っていう感じですね。アマゾンっていうか、なんだろう、なんて言ったらいいんだろうね。ほんと普段じゃ味わえないっていうか、見られない光景ですよね。水たまりも結構やばい。さっきのところ通れんのかな。まあでも反対車線だからね、大丈夫だと思うんですけど、どうしようかな。二子玉川までこのまま行って戻るかな。それぐらいまではまだ時間あるかな。なんか見てますよね。こんなすごいのは初めて見たかもしれない。すごい。マリさんかな。うわー、すごいわ。順調な運転をすればまだ大丈夫かなっていうレベルですね。さあ左側上りとの、ちょっと前に釣り行ったポイントの近くですね。でもこの辺はね、まだこの辺のグラウンドにはまだ達してないんでいいんですけど、川の流れは結構ですね、早いですよ。まだここはね工事中なんですね、おそらくね。多分この下になんか水が溜められるような施設になってると思うんですけどね。すごいことになってる、この辺は。口細がいっぱいついる池ももう水没ですね、完全に。ちっちゃいところですが、これ普通だったらね、左側に二子玉川の、タワーっていうかマンションとかその辺が見えるんですよね。うっすら見えるかな。なんかぼやーっと見えますかね。肉眼では見えてますけど、見えてるだろうな、カメラでも。でここでちょっと上がるんで多分川が見えるはず。うわー、やばいっすね。右側から流れてくる川ももう橋のギリギリまで、今右が見えなかったけど、見てなかったけど、グラウンドももう水没してますね。これ流れ変わっちゃうんじゃないのかなってぐらい。ちょっと開けてみますか。ちょっと入ってる。ちょっと水入ってくる、雨入ってくるんで、これぐらい。すごいなこれ。上側にある白い建物、あれ小山のドライビングスクールだと思うんですけど、見えないね。します。でこの辺も水溜まってると。